どうも、寺子です。今日もミンゴリやっていきましょう。前の動画の続きなんですが、このウルトラステップアップスーパーセレクション。こちらで、このスリング C477 ギアをクラブ当てましたと。で、この風神買い持ちと。で、あとボールがまだ手に入っていないので、おまけボックスレベル3のガチャで、8分の1で、この C47 のボールを手に入れたいなと。で、8分の6でも新しいギアが手に入るという、まあ、豪華仕様となっているわけです。ということで、ちょっとした銭っこを稼いでいるということですね。銭っこ。これいいね。だからもうガチャやってもいいっちゃいいんですが、これもうガチャやるか。ガチャやってもよくね。ガーン、ちょっと足りない。じゃあもうちょこっとだけ銭こ稼いでガチャやりましょう。なんかね、コインの減りがね、少ない気がするんだよな。なんか、仕様かわかんないけどね。それ、あー、やっちゃった。まあいいや。まあいい、そういう時はある。別に、大したことじゃない。下。ここ。ファインショットじゃダメなんだよ。スーパーショットじゃないと。違うコースないの。357。ここにしよう。はい。無風。グレートショットはセーフ。あと1回かな、多分。あと1回やって。これで引けるよね。だから6万コインやっぱり使ってない気がするんだよな。なんででしょう。それは分かりません。はいはい、アクポリももらっていく。もうイベントはないか。では、いきますか。ガチャやりましょう。ガチャガチャ。なんかチケットが入ってるから先にチケットやろうか。これ、すびきやばいやつ来るかもしんない。しまった。リュクス、インペリアルリュクスギアっていう、今一番欲しいギアですね。すびきで来るかもしれない。来たー。前のミラーボールのゴールドが割れて何も出てこなかったら激アツ。レインボーのミラーボールが出てきたら知れてる。
これは当たらない。オリンポスか。そしてここでもう一回引けるか。引いた。レインボーレインボーは、当たらない。なんてね。雪結晶クラブ2本目。あ、2本目はちょっとあれだね。雪結晶クラブ2本目引いたらどうなるかを見ますか。これは意味があるな。チャンスショットが打てると。チャンスショか。まあいいでしょう。じゃあ行きましょう。48時間限定ウルトラステップアップパワーセレクションの、3回目です。おまきちゃん。ゲットゲット。3回目でゲット。8分の1で、スリング C477 のボールが当たります。8分の6で持ってないギアが当たります。被ってもまあよし。勝つだけだわ、これ、本当に。あ、演出ゼロ。うわー、ここから来る。熱っ。熱っ、演出ゼロからの、熱いか？トーテムポールクラブ。これは、雪だるまか。まあ、ここで当てることは考えてないからね。来てほしいけど、なんか。グレートショットクラブ、めちゃくちゃいいの来たけど、6本目。めちゃくちゃ当たるな。すごいな。でもまあ、来ないかな。ここですごいの来てほしいけどね。カクテルボール、めちゃくちゃ当たるな、でも。プラチナ 5? マジか。マジか。で、おまけゲットしました。来ました。これ、こちら。8分の1の確率で、風神怪ボールが当たります。行きましょう。ワクワクですね。はい。いやこの4周年の、まあ、第3弾はもう完全に頭を、でも2万5千なんだよ。なんか減りがおかしいんだよな。まあいいや。まあいいや、残る分だ。行きます。開けます。あー、なるほどね。2本目と。まあ2本目来るのはあり。ボールは欲しかったけどね。ボール欲しかったけど、まあいいでしょう。風神会クラブが2本目になりましたと。ボール欲しかったけどね。これもうちょっと引かんといかんか。引かんといかんよな。スリングがプラゴか。これか。あ、一応あれか。スキルスロットが2つ入れられるようになりました。インパクト20アッパー。あ、これがいいね。インパクト20アッパーね。まあ、こんな結果と。で、また戻ると。で、次は18万コインないとダメか。18万コインか。
まあ、とりあえずこの動画ではここまでにしておきましょう。ここまでご視聴いただきありがとうございました。次回のミンゴルもよろしくお願いします。失礼します。